撮れてる。もう撮れてる。もう撮れてる。はい、どうも、せいやまさとチャンネルのせいやです。まさとです。そうですね。と思うんですけども、TikTok 対決で、見事僕がめちゃくちゃ圧勝しまして、でもせいやさんも56出てて、めちゃくちゃ良かったんですよ。ただ、56っていうポテンシャルを、余しまくってるんですよ。今、ベストいくとしたっけ？一応ベストは76です、ね、76ですよね、はい、56出る人で76止まりなんで、うん、話になるんですね。話にならんと。そこのポテンシャルを僕が、普段レッスンしてるんですけど、ぐいぐい引き上げつつ飛距離も出て、はい、安定で飛んで、普段でベストスコアも更新。なるほど。もう今年中に今年中にアンダーで、アンダーいっちゃう、アンダーで、もうアンダー出すまで今年に帰るまでやっていくんでなので、今回第1弾として、はい、今日から飛距離アップをやっていこうと思うんで、はい、ぜひよろしくお願いします。一旦せいやさんの現代のスイングを小手に引き飛ばす人。よし、よいしょ。いいですね。普通にこっちも出てません？そうです。よいしょ。スイング良くなってますね。スイング綺麗。そう、めっちゃ良くなってる。マジ？はい。今ちょっとスイング何回か打ってもらって、ちょっと打率が強い。そうだね、正直言うとスイング良くなってるんですよ。あ、めっちゃ強いと強いと言います。ただもうちょっとスライスが強い。これちょっと気になるポイントが1個あって、テイクバックなんですよ。なるほどね。何が気になるかっていうと、テイクバックをちょっと、はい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 、手がちに上げることによって降りてくるところが逆になりやすいですし、上げるときにこう体も浮くんで、確かにちょっとこう悪いもん、はいはいはい、それをスライスに大きくて今ね、テイクも出るんで、ここ本当に15センチぐらいをスッてこう10にするぐらい。そうそうそう、今こうやんね。確かに。そう、ちょっと上に上げすぎてるんで、こうやん。そうそう、しっかりと大きな円を使ってるように。こうやん。そう、スライスね、まだね、うん、いい感じ。でも今、ミート率めちゃくちゃいいです。1.4 なのですよね。十分いい感じ。で、これやるときのドリルが1個あって、ドリル本当はペットボトルとか用意したんですけど、このボールとかでもできて、このボールを、見えるかな、足元。ドリルドリル、ドリル何なの？ドリル。それは普通にドリル。ボールを置いてもらって、上げるときにこのボールをまっすぐ後ろに振りに。ただ、ちょっとドライバーじゃやりづらいんです、本当は。なので、最初はアイアンとかでスーッと切ってあげるといい。このボールを後ろにスーッとやるイメージ。振っても大丈夫？振っても大丈夫。これが低く、そうそう。OK。押すことに集中しちゃってて、別にこれ実は悪いことじゃなくて、ボールの上打ったじゃないですか。でも悪くないんですか、だって右にこうやって移動してるんで。あ、なるほどね。移動した分届かなくなった。でもその代わりちゃんとアッパーブローに入ってるよっていう証拠なんで、はいはいはい、ドライバーはアッパーブローに大事なんで。全然 OK。 OK。 そうそう、いいし、でもアッパーブローに入ってきてるんで、はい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 、めっちゃいいんですよ。ドロー出る感覚はすごい嬉しいかも。まずドローするときって、もちろんインからもすごい大事なんですけど、やっぱ入手角、このボールに対してどう入ってくるかっていう部分もすごくスライスフックって大事なので、はいはいはい、入り方が綺麗なので、はい、ちゃんとアッパーブローに入れられるような、今日はちょっとドリルをやりました。了解。ちょっと低くスーッと上げてみました。よいしょー。捕まってる。捕まってる、まず。めっちゃいい。いいですね。今回ドライバーの安定ですね。もちろん飛距離も伸ばすんですけど、はい、安定っていう部分を含めてちょっとこうテイクバックを低くすることによって、スイングアークが構造的にこう大きくなります。大きくなると、物体ってたくさん動いた方が力を発揮するので、よく飛ぶようにもなります。でちゃんとアッパーブローに入るんで、皆さんもなんかこうスライスが収まらないなと思ったら、ぜひこのボールをスーッて引くドリルを試してもらうと、スイングアークも大きくなってよく飛ぶようになると思います。
ぜひ試してみてください。はい、この動画がいいなと思ったら、うん、いいねボタンと、グッドボタンと、チャンネル登録をよろしくお願いします。お願いします。それではまた。また。バイバイ。バイバイ。